いらっしゃいませ、山月移住者の日記のもじゃまるです。今日ははいはい、秋山登山で必ず知っておいていただきたいこと、はい、3点をお話ししたいと思います。よろしくお願いします。まあ、登山ってね、はい、こう注意するところって結構あるんですけども、うんうん、まあ、各この季節によっても変わってくるんですよ、その注意ポイントっていうのが。そうやね。で、まあ、秋ならではの注意したいことということで、はい、今日はよろしくお願いします。はい、今日のメニューなんですが、はい、三選についても一発目から話していきますけども、はい、まずは、うん、クマ対策ですね、はい、うんうん、で次に、はい、日照時間、うんうんうん、まあ、これね結構大事ですよ、はいはい、で一番最後がもうてんこ盛り内容なんですけど、てんこ盛り内容、はい、はい、天候の変化について話します、はい、よろしくお願いします。ではまずですね、はい、一つ目のそのクマについてということなんですけども、うんうんうん、まあクマってね、その、まあ、真冬以外は基本まあどの季節にもいるじゃないですか。そうですね。で秋、うん、特に注意しなきゃいけないっていうのがあるんですよね。そうですね。秋のね、はい、クマというのは、うん、まあ、冬眠前で、はいはい、めちゃくちゃ食べ物を探してるわけですよ。まあもう必死よね。そうですよ、うん、で山の中で基本食べ物をね、いつものエリアに行けば食べ物あるぞって感じなんですけど、はい、あ、クマのいつものエリアね。そうそうそう、はいはいはい、いつものね、マックスバリューに行けばなんかあるよみたいな、そういう感じで、あ、人間例えたってことか。そうそうそう、うん、あるんですけど、はいはい、ただ、うん、そこに食べ物が年によって不足してたりする、うん、はいはいはい、と、うん、もうそこのエリアをどんどん広げて、うん、登山道とか近くまで、うん、人のいるとこまで出てきちゃうっていうことがあるんですよ。なるほどね。だからまあ、うん、秋は結構人と熊の距離が近くなって危ないよって言われてます。はい、で、まあ、あの熊が本州でもね、うん、いない地域っていうのはもちろんあるんですけども、はいはいはい、まあ、およそこう生息してるわけなんですよ、うん、で本州にいる熊はツキノワグマって言われまして、うん、だいたいこう大きさで言うとね、1.2 から 1.5 メーターぐらいの、うんうんうん、まあマルちゃんよりもちょっとちっちゃいぐらいのね。そうやな、意外とサイズの小さいな。いやでも大きいよ、それ実際出てきたら。もうそういう人たちがね、人たちがまあクマが、こう、うん、生息してるわけなんですよ。そうそうそう。で、ただ体重がめちゃめちゃでかいらしいんですよ。はいはい。小さいクマでも50キロ。おぉ。で、大きいともう130キロぐらいあって。めっちゃ大きい。それがこう、ちょっとでも、おいってのしかかってきたら、うっってなるわけだよね。のしかかる前からもうちょっともう、やられてたけど、爪でガッとね。でね。はい、月のワグマとかにはね、うん、できればもう会いたくないですし、はい、もし会った時ね、もう超絶不安になるわけなんですよ、この絡みだと、うんうんうん、そりゃそうでしょうね。はい、でそんな時に役立つ山道具があるので、うん、それをちょっとご紹介したいなと思います。まずね、はい、会わないための対策グッズ、うん、はい、これはもうとにかく、うん、ここに人がいるよ、クマ近づかないでねってお知らせしてあげることが大事なんです、はい、はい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 。なのでまあ一番よくね聞くアイテムだと思うんですけども、はい、このクマ鈴、あ、いいね、色ですね、はい、はい、これをまずは取り付けて、うんうん、まあちょっと息苦しくなるとね声出せないのでもうそうやな、もうなんか上りでハーハーなってんのにそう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 、なんか無理して喋るとかね、それでさなってね、そういうのもちょっとあんまり良くないのでギリギリ、はい、まあクマ鈴をつけておけば、うん、音がねよく響くよっていうこと、はいはいはい、あとは話し声の方がね効果があるんじゃないかっていうことで、うんうん、ラジオを、はいはいはい、こう流しっぱなしにしている方もいらっしゃいますし、うん、今コンパクトなねこんなちっちゃいラジオとかもあるので、うんうん、そういうのもいいですよね。そうですね。とかまああのもう私はもう体力も自信あるし、はい、常におしゃべりでやるよっていう方も常にねあの大きめの声でしゃべり続けていただいてもいいかと思いますけども、はい、まあ私たちだよねそうですねでですね、はい、まあもうとはいえ、うんうんうん、対策してても会っちゃいましたよっていう場合もあるんですよ、うんうんうん、まあ、クマの方もねうおーちょっとってなってるかもしれないけど ね, ね、はい、まあ、ねお会いした時はですね、うん、まあ、対策しなきゃいけないんですよね。はい。で、一つあるのは、この、熊よけのスプレーってやつですね。そうですね。はい。これは、あの、唐辛子の辛い成分を凝縮してあって、はい、うん、で、熊に、こう、顔面とかね、バーって吹きつけると、はい。うわーってなって、はい、まあ、あの、ちょっ
との間戦闘不能になってくれるので、はい、その隙に、まあ、うん、ささっと逃げるっていうそういうアイテムなんですけど、ね、はい、まあ、これあの照射距離をしっかりとね、うん、あの 10m ぐらいあるやつを選んだりとか、うん、あとはその有効期限っていうのもあるの で、うん、そうですね、その辺りの注意は必要なんですよ。なんか昔買ったなあ、あるあるわって思ってたら結構もう効果がないっていうことがあるので、はい、うん、そうだね、うん、ただねこれね結構値段するんですよ。8000円ぐらいするんですよね。そうですね。ほんでまあこんなんその毎回行くわけでもないし、うん、ちょっともう予備用に持ちたいのに8000円はなっていう方に向けて、うん、実はあのすごい親切なサービスもあるんですよね。そうなんですよ。あの、まあ、北海道を中心として結構多いサービスなんですけど、はい、レンタルっていうのがありまして、はい、でね、北海道はもちろんですけど、うん、はい、私たちがちょっとね調べたところだと、はい、富士山の道具とかをレンタルしている空の下っていうお店さんで、うん、熊よけスプレーもレンタルしてました。はい、はい、これ事前にそのお願いしておけば届けてくれるってことだよね、うん、そうそう、登山に出かけますっていう前日までに送ってくれて、はい、うん、持っていけるっていうことです。そうだね。これであれば、うん、例えば1泊2日とかでレンタルして、うん、もう全然そんな2000円ぐらいでね、そうです、借りれると思うので、はい、あのまあ、その有効期限切れもリスクも回避できるし、うん、マザーがこの8000円も買ってっていうのも、まあ、こうもったいなくなってないし、うんうん、まあ、とりあえず使い心地を見たいとかね、まあ、そんなシュッてやる人は俺に言うとりあえずね、そうそうそう、1個だけ危ないの、あのとりあえずちょっとやってみるよとか言ってシャーってやる、それはダメ、あー病院送りになっちゃうんで、とりあえずこの辺でやってみようとかはダメですね。それはもちろんダメ。すいません。反面教師にしてください。はい。やったことはないです。では、続きましてですね、日照時間っていうところもね、はい、これ秋の山のリスクなんですけども、そうですね。お説明いただいてよろしいでしょうか。はい。秋の山はですね、はい、まあ、日が上がってくるのもちょっと遅くなるし、うん、で、日が落ちるのは早くなる。はい。っていうことで、日照時間が短くなってくるんですね、急に。うん。まあ、夏よりも行動する時間が短いってことですね。そうなんですよ。はい、で、本当に真っ暗な山って、うん、まあ、気温も寒くなるし、はい、そもそも足元見づらいし、うん、で、すごく危ないので、そうですね。夏に、例えば夏に一回行った山、うんうんうん、秋にもう一回行きますっていう時でも、はい、同じ時間帯で計画しちゃうと、あ、ちょっと危険かなと思いますね。そうですね。なので、はい、こういう時には、うん、終わりの時間をしっかり早くに組んでおくっていうのが大事で、はいはい、まあ、大体、うん、私たちもいつも15時に下山完了するようにって、はいはい、あらかじめ組んどいて、はい、で最悪ちょっと伸びても、うん、まだ日が残ってるよっていう感じ、うん、そういうイメージで組んでるので、はい、まあ、計画段階では15時を目安に組んでみるといいかなと思います。でですね、はい、まあ、これはその山に入る上ではね、うん、オールシーズン必要なんですけども、うん、秋はもう特にこれ必要ですよっていうものなんですけども、はい、ヘッドライトですね。そうですね、はい、まあ、さっき言ったみたいに日照時間がこう短くなって、うんうんうん、日の入りが早くなるということはですね、うん、万が一ね、もう3時に下山する予定だったけども、うんうんうん、ちょっと足くじいてしまって4時半とか5時になってしまうよって言った時に、うん、やっぱりね、その下山してくる最後ら辺ってもう樹林帯なことが結構多いんですよ、うんうんうん、で樹林帯ってもう4時とかでもね、結構秋は暗いですよ。そうですね、日が入らないから、うん、そうなんですよ。それでこう足元が真っ暗だとやっぱり不安なんですよね、うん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 、その時にちょっと失礼しますね、まあ、こういう風に明るければ、うん、足元をしっかり照らせますし、うん、辺り一面がファーってこう視界が広がるので安心して下山することができるという意味で、はい、必ず一つはね、はい、こう持っておいてほしいです。で、お待たせしましたと、はい、もう最後てんこ盛りと言っていた内容についてなんですけども、はい、まあ、秋の天気は変わりやすいということなんですよ。そうですよ。もう山の天気は変わりやすいし、はい、さらに秋のシーズンになったら山はもう大荒れ状態になりますよ。めちゃめちゃ怖いやん、それだけ聞いたら。まあ、そんな大荒れるって言ってもね、まあ、時と場合を見極めれば大丈夫なんですけどね。そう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 。はい、そんな中の話をしていただけると。はい。じゃあですね、はい、どんな風に天候の変化があるかっていうことなんですけど、うん、はい、暑い時、はい、秋は気温が高くなって本当にピーカンで晴れてるみたいな時は、うんうん、はい、日中もう夏ぐらい暑い時あるんですよ。あ、ありますね、はい、はい、ただ、うん、逆にめちゃくちゃ雲が厚くなって、はい、寒いね
風が流れてきたりすると、はいはいはい、雪降るっていうことがあるんですよ。一、うん、回降られたね。そうなんですよ、はい、特にあの9月末から10月の中旬ぐらいまでの間のが紅葉シーズンとかそのあたりっていうのは特に天候の変化が激しいので、うんはい、気をつけなきゃいけないんですね。そうですね、まあ、みんな紅葉をね、うん、こう見に一番こう活発になっている時が、うん、天気も一番活発になっているということなんですよね、はい、お祭り状態ということなんですよね、はい、ということなんで、はい、まずは、うん、天気をめちゃくちゃしっかり見ましょうっていう話なんですよ。はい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 。で、うん、結構いろんなサイトで天気をね見れると思うんですけど、はい、一つのサイトで見て判断するっていうのはまずちょっと危ないかなと思います。うん、そうだね、はい、で私たちが、はいまあ、個人的によく使っているサイトをご紹介したいんですけども、はい、まずねあの天気と暮らす、うんうん、あのちょっとまあ気分が良くなるんでねあれ見ると、ね、気分が良くなるなんていうかまあだから ABC みたいな感じで、その天気を評価してくれていて、そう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 、で A が出ると、まあ、もう最高ランクなんですよ。そうそう、だからもうその時は気分が良くなるということですよね。そうそう、はい、それの精度がすごくいいかどうかっていうのは、はい、まあ、うん、結構ね山に行った時に分かると思うんですけど、まあ、賛否両論があるんですよね。そうそう、だから 100% それを信じて、はい、天気がいいからじゃあ雨具持たないとかそんなんは絶対ダメなんですけど、はい、ただ、うん、A って出てたら気分はすごく良くなるんで、はい、いつも見ます。はい、はい、でプラスで 100% 信じてないんで、うん、ふもとの天気も見るんですよ、私は。はいはいはい。はい、なので、でうん、例えば、まあ、伊豆半島で、天城に行こうと思ったら、はい、まあ、天城地域の下の天気を普通の天気予報サイト、ヤフーの天気とか、はい、気象庁の天気とか、っていうので見て、はい、で、最近よく使ってるのが、うん、雨雲の動きとか見るといいかなと思っていて、うん、ウィンディっていう、あ、ウィンディね、はい、はい、アプリだったり、うん、ウェブの方でも見れるみたいなんですけど、はい、それはね、本当直感的に、あ、ここにこの時間帯に雲がこう流れていくんだなっていうのが見れるんですよ。はい、なんかこう時間をこうバーって進めると、その雲もバーって動いてくれて、そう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 、これそれがその自分の行きたい山域に関わってたりすると、あ、これ雲が来て雨が降るんじゃないかとかね、そういうのがもう視覚的に誰が見ても分かりやすいって感じですね。うんうん、でこう地図をグイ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 ってね広げていくと本当に細かいエリアのところで、うんうん、その雲の動きも見れるし、はい、日本全国でじゃあどこのエリアに行ってやろうかみたいなちょっと大きめの動きとかも見れるんで、はい、うん、ウィンディは結構最近便利に使ってます。でこれも重要なんですけども、はい、やっぱその天気が変わりやすいということは、うん、もちろんそれに対応するために装備も変わるわけなんですよ。そうですね、はい、でこの装備がねちょっと秋は特殊なので、うん、説明させてください。まずですね、はい、もう、まあ、ずっと通年ね必要な道具なんですけど、はい、秋のこの時期に絶対に忘れてはいけない雨具ですね、はい、うん、はい、まずまあ雨にも急な雨にも耐えられるし、はい、天候の変化で風とか、うん、気温自体がちょっと寒くなってきたなっていう時、うん、はい、あとはまあもう雪が降ったって中に染み込んでこないので耐えられるし、うん、っていうのでもう絶対に必要なアイテム。そうですね、まあ、結構それこそそのさっき言ったみたいに歩いてる時はめちゃくちゃ暑くても、うんうん、山頂付近についてお昼食べるってなった時にもう一気に冷えるんですよ。ガクンと本当に冷えて、うん、その時にやっぱりこういう雨具を一枚羽織ってあげることで防寒になるんですよね。そうなんですよ。これなのでその夏場ってあんまりねこうその防寒として着ることって、まあ、高山だとね、うん、ちょっとあったりするんですけど、まあ、低山だとあんまりないじゃないですか、うんうんうん、でも意外とこう低山でもねほんと冷えるので、はい、この辺りは持っていくといいと思います。それでですね、はい、まあ、歩いてても停滞しててもこう防寒具ももちろん必要なんですよ。そうなんですよ。それをこういくつかご紹介させていただきたいんですけども、うんうん、なんか気温だけ見てると、うんうん、結構あなんか意外と暖かそうだねみたいな感じでそんなに防寒具もかさばるし使うか分かんないしなって思うんですけど、はい、使わなかったら使わなかったでラッキーで、うんうん、もう最悪の時のためにちょっとお目に持ってこっていうのが秋のシーズンになります、うん、そうですね、まあ、その気温はそれこそ、うん、まあ、大丈夫かなっていう気温でも
風が吹くとね、そうそうそう、これまた風速1メーター吹くと1度体温をねこう感覚的には奪っていくので、うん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 、これが関わってくるのがもう山ならではなんですよね。そうなんですよ、はい、あとは本当にもう朝晩だけ寒いとか、うん、そういう時でもやっぱり何にもないと、はい、本当にあの体がなかなか温まらなくて、うん、足がうまく動かないとか、はいはい、そういうことになっちゃうので、うん、必ず必要です。で今回はその防寒具、まあ、いろいろあるんですけども、はい、3つ紹介します。はい、はい、まず、はい、フリースですね、はい、うん、あのそんなに分厚いフリースのなんていうか毛足が長いようなフリースじゃなくていいんですけど、はい、薄手のものでいいので、うん、はい、1枚あると、うん、歩き始めとか、はい、あの下山の最後の方とかにも使えますし、うん、ちょっとお昼食べる時にね、はい、あの着ていると、うん、フリースに汗を吸い取ってくれるので、うん、はい、T シャツが乾きやすくなるっていう、そういう利点もあったりして、そうだね、結構使えるアイテムです。はい、まあ、最近のはね、ほんとこうめちゃくちゃコンパクトになるやつとかもあるので、うん、ほんとにこういう手のひらサイズみたいになるやつもあるので、うん、そんなのを見てみるといいかもしれないです。で、はい、ほんとに山頂で30分ぐらいね、うん、ご飯食べてる時っていうのは、はい、最初はね1枚羽織ったぐらいでいいかもしれないんですけど、だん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 冷えてくるんですよ、うん、はいはいはい、なので、うん、そういう時用に、はい、コンパクトに畳めるダウン、うんうん、っていうのが1枚あるといいかなと思います。そうだね、はい、特に高山に行かれる方はもう必須ですね、うん、そうだね、うん、低山でもご飯食べてる時は結構やっぱ寒くなるんで、はい、まああった方がいいよね、うんうんうん、そして最後に、はい、グローブなんですけども、うん、はい、これも、うん、あの薄手でもいいので、はい、風が直接手に当たらないだけでも結構保温しっかりしてくれますし、うん、はいはい、まあ、あのそんなに危険箇所がないから普段はグローブあんまりしないよっていう低山のね、本当気軽な山とかでも1枚薄いのでいいので持ってくと、はい、本当に休憩時にちょっとねはめとくだけでも、うん、歩き出しにしっかり体が動くので、はい、いいと思います。宣言通りもてんこ盛りの内容いただきまして、はい、お、なんやこれ、てんこ盛りポーズ、てんこ盛りポーズいただきましたありがとうございます。はい、まあ今日説明した内容は、はい、うん、もうそれだけを押さえておけば、はい、秋の登山っていうのめちゃくちゃ気持ちいいんですよ。いや、もうほうですよね。ね、うん、ほうですよ。ほうです。紅葉もあるし、はい、ちょっと涼しくて、うん、まあ汗かいても気持ちいいし、うん、でご飯も美味しく感じるし、はい、で花粉もないし、はい、ほんといいことずくめなんで、虫も少ないし、あ、そうだね、ほんでこう落ち葉がね、こう下にあるとですね、うん、それがクッションになって、うんうんうん、まあ、歩いた時ふかふかで足も痛くなりにくかったりとかね、うん、そうそうそう、葉が落ちて景色がよく見えたりとか、もういろいろいいとこがあるんですよ。そこももうてんこ盛りなんで、はい、ぜひね今日のポイントを押さえて、うん、快適に登山をしたい、していただければと思います。はい、今日の動画を見て、はい、秋の登山はよしって思った方はグッドボタン、あっさ、これからも私たちの動画を応援していただける方はチャンネル登録お願いします。バイバーイ。